どうも、ピアキングです。今日はこのコースやっていきます。スモールブレイスどうする、脳処理が遅いっていうことですかね。で、このコース前回の動画で詳しく話してるんだけど、海外のとあるイベントのコース3つあるうちの1つのコースなんですよね。前回1つ目のコースやったんだけど、それがマジでめちゃめちゃバグっててさ、本当にとてつもないコースでしたね。だから今回もこのコースバグり散らかしてるんだろうな。で、なんだこのチンアナゴ。チンアナゴ以外に見えないよね。それじゃあやっていこうか。クリア率は 2.31%。 そういや僕小さい頃やべえことやってたんだけど、風呂って蓋があるじゃん。その蓋の中に隠れて兄ちゃんが風呂に入ってくるのを待って、兄ちゃんが風呂開けた瞬間うわって驚かしたのね。今考えたらマジで気絶するかもしれないね。さあ左から調べておくけ。なんだこの綱は、この綱捕まろうか。開幕サッカーだー。おいおい、ちゃんとした大会のイベントコースなんじゃねえの。最初からこんなしょうもねえ魚を飛ばしてきやがってさ。ただ一回見ればもうわかんないよ。跳ね返った瞬間に綱に捕まる。もう怖いよこのコース。僕が一体何をしたって言うんだい。恨みを買うようなことを一度でもやったことがあるかい、魚ちゃんよ。むしろケッパ様の方があなたたちを雑に扱ってると思いますけどね。さあスター様、スター様。スター様で命吸った。こんなことある、スター浮いてんのにそっからさらにジャンプするんだよ。あー、これ急いで行かなくちゃいけない系かな。急いで行かせろよ。なんで倒せないのこのダブルイモムシが。急いで行かなくちゃいけないことには変わりがないと思う。右に針が見えるもんね。一旦右まで行った瞬間左、これで大丈夫。上は、上は特に何も、いやそんな詮索する暇なんかないんだよ。早くオンを押して。何このコース鼻毛だわ。やっぱさ、バグコースってめちゃめちゃ面白いわ。マジで何が来るかわからないね。じゃあこの鼻ゲイザーをかわして、鼻ゲイザーじゃねえよ。なんだ鼻ゲイザーって、スターゲイザーと混ぜんな。さあここはちくわ、ちくわ降りんくないこれ。どうするのこれ。え、マジで降りないの。あ、下に行けってことかな。はりよった。じゃあこのスター状態を維持したまんまこの下に来れば中間ポイント。ギャー。早いね中間ポイント。ここはどんだけワンナップがある、多分横の。雑魚すっかんだろ。いやこれ全部ワンナップだと絶対思ったんだけどね。こういう予期せぬ罠ってマジで面白いよね。でこのクバクラ、あー分かった分かった、このオープン踏んだら上に来るっていう感じなんじゃない。やばそうだよな。で挟まれるみたいな。まあまあ出しておいてやろうか。出してすぐ左に逃げてみようか。ちょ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 。俺のバカ。そういや最近さ、鼻の穴の中にめちゃめちゃ小さいんだけど豆みたいなんができてるんだよね。で調べたらポリープみたいな、これできた人いるかな。多分ね耳鼻科かなんかで取らなくちゃいけないんだけど、ここは簡単に抜けれたな。取りに行きたいんだけどちょっと怖いところもあるよね。めちゃめちゃ痛いんじゃねえかなみたいなさ。じゃあこの時像避けます。うわこのハテナはまずいって。絶対なんかコインか。コインは優しいね。じゃあこのバニアを持ってオンオフをしてみようか。そしてすぐにツタに捕まる。バカ。もしさ、それ取って鼻からずっと出血しよったらさ、実況もあんまりできないと思うんだよな。いやそうなってしまったら皆さんにマジで迷惑をかけてしまいます。ごめんね。まあ鼻血出ながらでも僕多分実況していくんじゃないかな。ピャー。でもそうやって実況したらさ、鼻の中にティッシュを詰めて実況する形になるから、めちゃめちゃこもってるように聞こえると思うんだよね。ダメ、ミラキングに。それならさ、鼻血ブー。そうした時は私、その時だけ解明していきますね。鼻キングと全然可愛くね。めちゃめちゃ鼻がでかそう。てかこれ下ちゃんと降りれる。次こそ生体に取ってみせるぜ。ここでジャンプシーの上に隠しブロックアンドだよ。しかもさ、このコイン今釣り抜けなかった。こんなところにもバグを使ってんじゃないよ。さあマーク2号店設立しました。うわどうするこれ。まず下の、いや右下だよな。ここのパンは持てることはない。じゃあこのオープン踏んですぐ左に行けます。どこまで行ってんだ。いやまあまあ全然いい。これ踏んだらお尻ばっかー。さあパンを持って土管に入っていこうか。イベントのコースって一つ一つがそんなに長くないコースかもしれないね。でここはパンを投げるのは素人のやり方だ。置いて倒す、そういうことだ。なんでだよ。こんなの初見で見抜けるわけないですよね。このちくわ落ちると思うからここにパンを置いておこうってする人誰がいんのよ。さあここでパン乗りの鍵を取っておこうか。俺のパンかんだ。
ファンが消えるとかだったらわかるんだけど、左に連れてってさらに左にいるっていうのがちょっと腹立たしいよな。じゃあこれ上行ける？それやめてー。もういいってこんなバグ。もう少しさ、先生堂々と勝負してくれよ。今度は上に行けた。パン、何もしてこないよな。何？え？これなんで下がんの？え、どうすりゃいいの？もう一回下がこれ、どうやって取れんだよ。伊藤ばかりするとも大変してんか。多分ね、3回目ぐらいで取れるようになると思う。1、2で、3回目めっちゃ上に上がってきたんだよな。ここでそうだよな。うめえ今の罠、めちゃめちゃ面白かったじゃねえか。さあ次はコールちゃん。え、これコールさせてくれると思う？うわどうしよう、もうでも行く以外ないよな。たらコール、なんだお前。クッパは雑に扱えよ。これね、下に行けばいいっていうことはわかるんだけど、その後クッパがどうするかだよな。あ、クッパ様が、おお、あ、行け行け。頼む、ゴールはこれでできるよな。やったいや前回同様めちゃめちゃヤバいコースだったね。次はラストのコース、一番ヤバいコースらしいから、ぜひそこまで見ててくれると嬉しいです。どうもありがとうございました。はい、それじゃあ次のコースはこのコース、後戻り不可能、シューリンガンの危険地帯。説明文に進んだ道は鉄球が破壊するって書いてるんですよ。ってことは床がブロックとかで鉄球から追いかけながら進むっていうコースなんじゃないかな。いやこういうスリル満点なコース好きなんだよな。それじゃあやっていこうか。クリア率は 1.34%。 シンプルにいいよねこういうコースって。さ、見てても絵になるじゃん。ハラハラドキドキしてきっと胸がムネムネしてくるぜ。さあ始まった。最初オンオフから閉じ込められてますけど。あー、なるほどね。そのメットが速いやつどうしても使いたかったんだろうね、制作者さんは。いや、かっこいいのはわかりますけどね。じゃあこっから鉄球が襲って、あれ襲ってこんくね、なんか右にブロックが。なるほど、上から出てくるっていう感じか。だからあの鉄球からどんどん逃げなきゃいけないみたいな。チョロペも来んの？ガーリックちゃん、これこれ、こういうスリル満点のコース私待ってましたよ。でここでチョロペが襲ってくるから、そいつは踏んで右に進む。あ、これさ、右に進めば進むほどブロックって結構、これね、右にどんどん進んでも足場が出てきてくれるみたいだね。だから早めに右に進んじゃっても落ちることはありませんよみたいな。でもさ、後ろの鉄球がマジでプレッシャーなんだよな。早く進んじゃえと思ったけど、ハンマーブロス2体、2体はきついって。あれ、鉄球が落ちてくる時と、あ、わかった、これ止まってもいいんだ。マリオが一定先に行ったら落ちてくるみたいな。あー、分かった分かった、なるほどね。じゃあ遅く行っても問題ないのか。まあそれさえ分かったらこっちは簡単ですよ。さあここはどうするかよ。え、これ難しくね。あ、走っていこうか。走っていっちゃって、ここは火を出した瞬間に右にダッシュしすぎ。よしよし、もう中間ポイントあって、ここまで戻ってくるのなかなかきついよ。もうハンマーブロスなんて出てくるんだって。ハングル語でお前の名前は何なんだ。ここまで戻ってくるのがマジできちい。本当にね、そろそろ中間ポイントあってくれてもいいんだけどな。こいつはちゃんと踏んでおく。まだまだないの。あ、なんか矢印見えてるね。あれ、ゴールは、あ、分かった分かった、これ裏面突入っていう感じなんじゃない。いや頼む、ここなんでそんな難しくすんのよ。よし、さ、中間、やった。しいたけども食べておく、それ松茸だよ、どっちも違うよ。さあドアに入っていきましょう。この先は、え、なにこれ、どんどん上に上がっていけっていう感じかな。うわ、なんかめちゃめちゃヤバくない？すげえ嫌な匂いがするんだけど。ここは誰やねん、全然読めねえなこれ。もしかしてさ、早く行かなきゃどんどん来るとかそういうわけでもなさそうなんだよな。あれ来ないよね、来てる？助けなさい。僕の予想だとこの上に行くじゃん、そっからレースの開始っていう感じなんじゃないかな。ちょっと遅れたら敵を襲ってくるみたいな。でさ、上のマジでガリガリが、マジでガリガリ。何言ってるか分かんないけど、あ、襲ってこないんだ、下にいるよ、ちゃんと待っててくれるんだ、ありがとう。さあこれはどこに行こうか、右の雲に乗ります。これちょっと難しいな。上に乗るでしょ、でまた右上に行く。うわ、これは、これは
はパックの間をくぐっていけばいいだけ。なんかさ、鉄球とレースっていう感じでもなかったね。たださ、下に鉄球がいるだけっていう感じだから、これは右下け、オッケー、楽勝だ、こんくらい、ベイビーベイビーよく見たら左にブンブンがいるじゃねえか。あ、ここまで来る、危ねえビビらせんなって。で、左に行くでしょ。いや、これね、普通にテクニックコースだわ。右下、これ右下しかないよね。右下ってなんだ右下だろ、変なイントネーション、違うやって、違うじゃん。トロールコースをした後にさ、コロコースをやるってやばくない？この後一発分のもあるんだよしかもさ、ちゃんと全部難しいやつ。これは左に、いや、ちょっと待って、落ち着こうか。あのガリガリ下に行ってジャンプ、オッケー、よし。いや、僕ね、マジで他のマリオメーカー配信者よりめちゃめちゃ収録時間長くなったらと思うな。これ左下で、どうしようか、ここから雲出てくる、いやなんだお前、危ねえ。これはちゃんと上に行った後に走り抜けようか、こんかよしよしよし、もう何もくんだ、どんどん難しくならなくていいんだって。雲難しい、これさ、下が鉄球どんどん押し寄せてきたらマジで難しいよ。オッケー、これはもうクリアなんじゃない。ああ、いや、いいのか、これ敵が来てくれて下に行けませんだトロールコースの罠かと思っちゃったよ。それがここがゴールですみたいな、一瞬でそのまま突っ切ろうかと思ったけど、待っててよかったですね。さあ、止めて入っていきましょう。これで中間ポイント2か、ゴールなんじゃない。一気アップをね、見つくれるっていうことは、この先ゴールがあると思います。やったいや、これ本当に楽しかった、ぜひおすすめのコースですね。どうもありがとうございました。はい、それじゃあ作るコースは一発マリオ、 P スイッチをうまく使ってゴールを目指せ、難易度星4つ。いや、まあ、みんなが思ってるであろうなと思うことを僕は代弁しますよ。どうすんのもう P スイッチありすぎじゃん、マリーが潰される未来しか見えないって。まあ、あの P スイッチをうまくどけて壁キックして上に上がっていくんじゃないかな。それじゃあやっていこうか。クリア率は 0.6%。 いや、しかしこういうわけわかんないコースめちゃめちゃ大好きですよ。で、ゴール条件が一回地面から離れたら着地しないでゴール。え、マジで超意味わかんないんだけど、これを一回もこれジャンプできんの？ピースイッチ邪魔すぎだろ、これ。ピュー、初っ端ジャンプしてみようか。ジャンプ C の壁キックでどんどん上に登ることができるんだ。で、こっから上に行けませんけど。ピーが邪魔くせ、このピーどうやってどかせんだよ。なんか投げたらもっと邪魔になった。もうやめてやめて、これ難すぎか。上に行くところまでは絶対合ってる、こっからどうするかだよな。あ、今度は隙間ができてくれたね。こっから上にジャンプして壁キックしてみようか。無理、左の P があるじゃん、この P を右に投げるみたいな、そして右にどんどん壁を作っていけば多分いけ全然いけねえよ。でも P 邪魔せんなって、もうやだこのコース。これめちゃめちゃわけがわかんないテクニックがいるわ、二度と使わないようなテクニックですよ。この P を持ちのすぐ上に投げる、そうそうそう、こうやってどんどん上に P を重ねてったら壁キックできる範囲が広くなるみたい。あー、上等だぜ、何度でもやってやるよ。ちょっと P スイッチ左に行きすぎたな、だが別に問題ない、ここで一個ずつかわしていけば問題ないのさ。右の P スイッチを持つ、そしてもう一丁、これ結構いいんじゃない、これもういったかもしんない、こうこうこう。もうマリメやめろ。いや、これねマジで難しいんだよ、一個一個右にやれてさ、これで2個重なった、もうこれ以上重ねられないよな。だからここでこうよ、お前がこっち来いよ。これさ、最初右行ったらどうなる、右行ってジャンプしたら、あ、一マス分は稼げたね。で、こっから、あ、こっからもう右から取れないのか、左から取りの右に投げ、あ、これいけそうな気しない、これを何回か繰り返したらいけるみたいな、よしよしよし、あと2個ぐらいは重ねたらいけそうな気するんだよな、あと1個、よっこれいったんじゃない、こっからちょっと集中させて、いけー、しゃこれ面白いね、クリアした時めちゃめちゃ気持ちが良かったですよ
これが一発マリオ名人だ。ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。どうもご視聴ありがとうございました。